皆様こんにちは。こんにちは。私たちボルトです。ということで本日をもちまして私たちは、はい、3月から、はい、ね、毎日投稿していた毎日 YouTube 投稿、はい、本日をもちましてラストということで、はい、今から毎日 YouTube 投稿の卒業式を行っていきたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございま す。なんかテンションが分からなくなっちゃった。皆さんこんにちは。こんにちは。私たちボルトです。怖い、やばっ、ちっちゃん入ってるかもしれない。怖いな。スズメ。センスを磨かなきゃと思った綾菜のシンシェイク。見てみましょう。 GO!私も長めのスカートを履いて、ちょっとスカートっていうかワンピース履いて、大人っぽく、ちいちゃんみたいに大人っぽくなりたいなって思います。ストーンって感じに、ね、なっちゃってるのだから、うちだったら、ちょっと裏で細い縫い付けちゃうかも。あ、縫い付けちゃう、細く見えるように。あ、何かお腹にベルトじゃないとか、何かそういうワンポイントを。意外だったけど嬉しかった。ルンパン鼻歌クイズ。ルンパン鼻歌イントロどうもやりたいと思います。せーの。輝いる。いや誰か押してよ。誰か押してよ。青山奈々葉社会科見学リベンジ企画。おお。それでは私の紙芝居の登場人物の名前とかにもちょっと注目してください。めっちゃ綺麗な人じゃん。もう本当に誰なの。こちらがルナ水道局で働いている私の友達ルナさんよ。あ、あやちゃん、水が出しっぱなしにしちゃダメだよ。水は大切に使わなきゃ。母、買い物から帰る途中、そっと陰で。菜の葉ったら偉いわ。あやちゃんといい戦いだった。あやなの三本勝負。あやなの三本勝負。三本勝負だ。三本勝負。あ、回すのが大事なんだ。いきます。お母さん、うわー。お母さん、うわー。スタート。勉強したい気持ちになった。抜き打ちテスト。ボルト小学生抜き打ちテストに入ってもらいます。やばい、終わった。こちら三角フラスコが先輩です。うわー、惜しい。待って待って、シャッター不正解。あの記念だって、自信あるって言ったけどね。自信あるやつだ。なのちゃんの、なのちゃん自信ある。待って待って待って、全然違うじゃん。お笑いのアピーチ、アピーチで
当て字。これは私の挨拶です。すごくなりたかった。ナイト、ナイト決定戦小学生時代編。正解は、はい、理科です。もう聞いたことないよ、理科なんて。答えは映えるチラシ寿司でした。チーの顔。ルナちゃんでした。ルナちゃんでした。ルナちゃんでした。うわ、これは真偽だわ。二人で褒め合って書いた書き初め。習字をやっていきたいと思います。うん、めっちゃ集中してる。はい、おー、青がちょっとやばくなっちゃいました。成長です。お、やばい、曲がった。でも全然めっちゃ綺麗なんで。じゃーん、お、意外にうまくかけた。うん、めっちゃうまい。みんなで笑って幸せだった大喜利。みんなで大喜利をしていきたいと思います。おー、すごい、大喜利、大喜利。はい、ちーちゃんがライブに来なかった理由は、うん、じゃん、ちーちゃんが大好きなクマのぬいぐるみの体調が悪くて看病していた。かわいい。なんでそんな純粋なの、かわいい。せーの、じゃん、長ネギ3本分、うん、あ、身長米印で、うん、正確に調べると内藤ワールドが壊れるので、して、あ、調べないでねって書いてます。ちょっと違う。ナナちゃんを怒らすには、何ですか理由は。今日からピーマンの肉詰めは田中さんが作ります。誰誰田中さん。60歳のあやちゃんが悩んでることは、60過ぎてもいまだに人に前髪を直されるのに抵抗が。あー、ちょっとそれはあるな。ちょっとあの白浜さん、おしゃれに一歩近づけた私服チェック。ファッションポイントを教えてください。はい、本日のファッションポイントはじゃじゃん、お、この2つあって、おーおー、このネックレスとイヤリングを揃えて、あの、同じなんですよ、これが、っていうところと、このコートです。おー、コートの、もうちょいね、ここ折っちゃってもいいかもしれない。おー、折っちゃう、好きですよね。好きですよ ね、 ね、まあ、ルナの月というところは500点満点だと思います。ありがとうございます。教授のスライム作り。じゃあこれを作っていくである。うわ、これが白浜教授のスライム作りである。うわ、完成しました。思い出のなめこ私物紹介。今回は私物紹介学校編ということで、2人が普段小学校で愛用しているものをね、今日は持ってきてもらいました。私の私物は、お、バン、お、バッグです。おお、バンバン。バッグです。おお、同じなんです。たまたま同じで、ちょっと違う。リップです。あ、まあまあ大事だよ、そうなんですよ。え、持っていいんですか、リップって。なめこ栽培キットのなめこです。それって中学校のどこで使うんですか。どこ使うんですか。いや、やっぱね、私たちの参考になりました。なりましたか。なりましたか。そうですね、はい、あのちょっと一部取り除いたものもあるけど、取り除いた、すごい参考になりました。世の中の概念を覆した
大喜利大会。ライブ当日来なかった。来なかった理由は大梅と大海を間違えた。こちらです。音量注意。確かに。じゃん。突然無理やりナノハのツインテールの高さを変える。こことこことかじゃなくて一番上と一番下が一番いいと思います。じゃん。かわいいプラス元気すぎて20歳と間違われる。おあれそれ最高。逆にもう最高すぎて絶対正解にたどり着かない。絵描き歌対決。ボルト1絵心を持つ高枝博ちゃんと博ちゃんあやのでオリジナル絵描き歌対決をしたいと思います。なだらかめなトライアングル。それ最初に。なだらかめなトライアングル。私は操作。おお、操作。おお、なるほど。おにぎりの上にミトコンドリア二つ。ミトコンドリア本当にやつ。おにぎりの上にウサギでした。じゃあカンガルーでいいや。カンガルー。じゃあカンガルーでいいや。カンガルー。嘘でしょ。絶対正解にたどり着かない鼻歌クイズ。どうぞ。夜更け。違う。夜更けなんだ。どうぞ。星降る。違う。何が状況もシング。違う。頑張ってたら得意になりました。超頑張って。なるほど。これなんか細かい名前はわかんないけど、うんうん。多分じゃあ細かい名前まで書いてみると。おお。細かい名前までいいね。ローズピンクだったー。嬉しい。一体になったー。チーノメンド。せーの、メンドで答え一元。丸きれい。すごい丸。でこれがボールなんですけど、これバドミントンのラケット。ラケット。テニスです。あ、すごい。すごい。サッカーボールでーす。そう。じゃじゃーん。サッカーの。これサッカーボール。レモンでーす。レモンか。レモンです。なんか なんか違うの。さっきみんながラケットとかに模様つけてたから、うん、焼き芋でーす。まあまあさつまいもっていうね。焼き芋です。コメントをくださったサンスマイルトイズさん、紹介しながら遊んでいきたいと思います。リエスンス見てますか。ありがとうございます。宇宙人と宇宙人のコラボは大丈夫ですか。そうですね、親近感湧くんで。あ、湧く。そうです。ワン、あ、好きする違う。ワン、ツー、スリー、フォー。ナチュラルにレアだった。
ございます。イエス・フォーリン・ラブ・ゲームです。そうです。向きが合えば成功。そう、顔の向きが合えば成功。はい、いきます。イッシーナイエス・フォーリン・ラブ。ここは合わないんですね、多分。合いますよ。合いませんね。次合うんですよ。次合うって OK。 イエス・フォーリン・ラブ。めっちゃいいな、今めっちゃ合うからだ。勉強になりました。本当ですか。いや、二人なら大丈夫だよ、全然。なりたかった高いよ。正解は地方です。高山はちょっと論外ですけど。朝に踊るやつ。朝に踊るやつ。あ、ラジオ体操。あ、それだ。なのちゃんです。ちょっとずつ内藤さん言って、ね、逆に何正解したけど、ね、もうほぼ0点に近い1点ですね。これは私は長い付き合いでね、全部分かり合えてると思ったんですけどね。なんでちょっと見ちゃっていいのかと思った。ランドセル紹介。ランドセルの中身が見れるということで、はい、いつも通りのランドセルの中身で来てくださってるんですか。そうだよ。なんか突然の友達が作ってくれたボンボン。かわいい。たこ焼きに入れる。あ、本当に調べてきたの。じゃん。何それ。これは給食袋です。給食袋。ランチョンマット。そうです。ちょっと成長してなんか調べながら、ドレッシング見ながら買い物したりとか、お世話になった視聴者の皆さん、毎日見てくださりありがとうございました。